透明性高く監視することを前提に海洋放出する方針を決定をいたしました。おはようございます。はい、はじめに私から一点申し上げます。アルプス処理水の処分は敷地が逼迫する中で、もはや先送り。2015年に、サブロ連の放出の議論の際に、本日、総理出席の下で開催されました、廃炉汚染水処理水対策関係閣僚等の会議におきまして、東京電力ホールディングス株式会社福島第一原子力発電所における多核種除去設備等処理水の処分に関する基本方針を決定をいたしました。本件は風評の懸念を伴うため、長年にわたる懸案事項となっていましたけれども、復興をさらに進めるためには前に進めなければならないと考えております。こうした認識のもと、本日、アルプス処理水について、安全性を厳格に確保し、第三者の目も入れつつ、透明性高く監視することを前提に海洋放出する方針を決定をいたしました。アルプス処理水の処分は福島第一原発の敷地が逼迫する中で、もはや先送りにできない課題であると認識をしておりました。風評被害に対する懸念が強い中で、極めて重い責任を伴う決断でありましたけれども、安全性の確実な担保と万全のモニタリングの体制の整備、漁業者などのご懸念の把握と徹底した風評対策という2点を確保できていると判断をし、関係閣僚会議において最終的な政府の方針の決定に至ったものであります。4月7日総理と私が全漁連の幹部の方々と面談した際には、全漁連の皆さんは反対であるとの立場は変わらないということ、そしてその上で安全性についての科学的根拠に基づく情報発信や徹底的な風評対策を行うこと等を強く求める等の要望をいただいたところであります。政府としては、全漁連からいただいたご意見をしっかりと受け止めて、漁業者の皆様のご懸念を払拭するべく取り組むことが大変重要なことであると考えております。